皆さんこんにちは、スノーボーダーの青木玲です。レンタルスの中です。さあ若くんと一緒になんと来ました、じゃんじゃんじゃん、ここがマウンテンロックスターと、今若くん紹介してくれたプラン B と、そして僕がやらせていただいておりますレイズっていうウェアのブランド3つ、この3つが揃っているマウンテンロックスター、レイズ、プラン B、はい、この3つがですね同じ会社でやっていまして、デザイナー1人なんですね。デザイナー1人って感じないぐらいなんか全然違う感じにテイスト出しますよね。そうですね、面白いですよね、うん、で中でもねこのプラン B っていうシリーズ若君結構気に入ってきてますよね。はい、よくゲレンデでも着てるんで、はい、目にしてる方も多いんじゃないかなと思います、はい、もっと声張っていこう。はい、あのこの間鼻血出した時もあるんですね。そうですね、はい、鼻血もプラン B 白着てましたね。はい、ありがとうございま す, です、ね、ちなみにプラン B のコンセプト教えてください。はい、プラン B のコンセプトは今年スポーツミックスです。スポーツミックス、はい、はい、シャツのこうグローで光るような、はいはいはい、ここのファスナー光るんですよね。す暗闇で初めて気づいたっす、うん、ナイターでぼんやり光るんで、うん、ぜひこうアピールしてもらいたいポイントの一つなんですけど、蓄光になってるんで、蓄光、はい、蓄光ですね、はい、光を貯めるんですね。そうです、ね、なるほど、薄暗いところで光る仕様になってます、はい、いいですね、いいですね。ルーズフィットなんで、まあ、ゆったりとしたシルエットで着てもらえて、うん、ゆったり着れる感じがこのプラン B 特徴的だなと思って、はい、このパンツのウエストとかも結構ゴムだったりするじゃないですか。そうですね、そうですね、あれはあえてのラインナップですよね。はい、はい、楽に履けるように、うん、ウエストと、まあ、ブーツの裾のところ、あ、確かにこの裾もね、はい、ゴムになってた、うん、ゴムになってます、うん、ブーツをこう楽にかぶしたり、まああえてブーツ出して、うんうんうん、ファッショナブルに滑ってもらったりっていうテイストが非常にしやすく、なるほど、心あるモデルに仕上がってますね、はい、ストリートでも着れるスノーウェアみたいな感じですかね、うん、そうですね、はね、で奥でもね、おいいですね。で次の来季に向けてのコンセプトがスポーツな雰囲気がちょっとある感じですかね、ダンサーとかスポーティーな感じですかね。そうですね、色合いとかその辺がね、なってます。はい、そしてこっち行こうかな、はい、じゃーん、マウンテンロックスター、新しいロゴになりましたね。マウンテンロックスターでございます。でこれが若君がずっと長く、もうどんぐらいですか、10年ぐらいですか、10年ぐらい経ちますね、はい、長く契約しながら、はい、そして実はですね若君ですね、この会社の中に入ってデザインのこととか商品入ってきたら検品したりとか、そういうこともやってるんですよね。はい、そうなんです。なのでジョイントハウスの店長もやりながら、マウンテンロックさんはそういった、まあなんていうでしょう、雑用係ですかね、もうやってくれてるので、若君がマウンテンロックさんの在庫を全部把握してるっていう人間です。なんでうちのお店では助かってます、かなり、はい、チェックしてください、はい、そしてこのマウンテンロックスター特徴としては、しっかりとスノーボードをシーズンやりますっていう感じですかね。そうですね、高品質で、高品質で、かつ、うん、耐久性にも優れた生地を使っているので、はい、まあ、激しいライディングしてたり、うん、手ついてハンドスライドとかね、はい、全然生地破れないような、はい、お尻ついて滑るヒールサイズも結構強いですもんね、生地感がね。そうですね、はい、裾とかの袖とかにも補強のパーツ入れてるので、うん、まあ、非常にその辺のライディングの部分も考えつつ、はい、高品質に仕上げてます。この裾の内側はエッジが干渉しないようにちょっと当て布がしてあったりとか、ズルズル擦ってもボロボロにならないようにかかと側にちょっと当て布をしてあったりとかっていう工夫がすごくされてるなって思います。ね、そしてこのライダー紹介してください。はい、こちら小笠原マウンテンロックさんのコシヒロシさん、ね、はい、コシくんですね、いい感じのトーサイドしますね、完全にカメラマン目線ですよね。よし、俺こうやって今映ってるだろうなって想像しながら撮ってるぐらいのかっこいい写真ですよね。コシさん着てるモデルも、はい、上がイボールジャケット、上がイボールジャケット、はい、下がワークパンツ、下がワークパンツ、はい、これからご紹介したいと思うんですけど、イボールジャケットの方は、はい、なんと袖が取れました。お、じゃあベストになっちゃうんですか。そうなんです、確かにここ取れそう、そうなんです、ここ取れそうなんです、おうおう、ここの部分から取れるんで、ダウンベストにもなるし、ダウンジャケットとしても使ってもらえる、まあ、非常にタウンユースでも使える仕様になってます。街でも着れるし、春先4月超えたらもうダウンで中シャツ着てとか最高ですね。重ね着して使えるモデルになってます、はい、なるほどな。じゃあ最後に1個質問です。はい、18なんですか、これ。何だと思いますか。マウンテンロックスター18年目、18作目のコレクションになります。おお、18作目のコレクション、なんとじゃじゃーん、ここにも18番入っております。マウンテンロックスターのパーカー、今日は若君来てるんですけれども、はい、そんなマウンテンロックスターでした。
さあそして最後に真ん中のライン貸してください、はい、じゃーん、レイズブランベデメン。僕がマウンテンロックスターの社長といろいろお話をして、もう少し年齢層高めの方にも向けたシリーズをっていうのを、4年目になりますこのシリーズが。レイズ、僕の名前をつけていただいて、ブランベデメントっていうのが白い清掃、雪山で清掃するとこういう感じだよ、スノーボードする時のスタンダードなウェアだよっていうようなメッセージを込めてうちの社長がつけてくれました。なのでサポーテッドバイマウンテンロックスターって入っている、まあ、兄弟ブランドって言ったらいいですかね、ブランビーマウンテンロックスター、このレイズが3つが兄弟ブランドとなっている中でも、ちょっと年齢層が高くてもこうシックに着れるよっていうデザインを施しております。すごいおしゃれですよね。ありがとうございます。ようやく喋ってくれたっすね。かっこいいですね。はい、ありがとうございます。このね、黒茶色のこの色のこうコントラスト作り方が社長のね提案なんです。超気に入ったっす。で、僕が持ってる一番気に入ってるデニムを持って、このデニムウェアで着たいですって俺言ったの。やばい。おーって言われて、2週間ぐらいしたら、こんなんでどうっていう風に一回サンプル上がってきて、これですって言って、その数ヶ月後に出来上がってきました、ね、この辺が。デニムのつなぎのやつもそうです。デニムのつなぎのやつ、あれね、プラン B の中ですよね、あれはね、つなぎはね、うん、なんですけれども、デザインのあのカラーリングはレイズの方から持ってってるので、うん、デニムのつなぎ、そしてデニムをプリントしたレイズのウェア、黒茶色とこうやって合わせて着ていただいたりすると面白いかなと思います。今回はですね、日本を代表する18年目に突入したマウンテンロックスター、そしてそこがストリートイズムを少し入れながら、少しライトウェアみたいな感じですかね、ストリートでも春先でも使えるよっていうプラン B、 そしてしっかりとスノーボードを楽しんでいこうよっていう雪山の清掃レイズ、この3つのブランドを紹介させていただきました。さあ展示会中なので、中のブースはですね、ちょっとお客さんで混んでると思うんですけど、一応覗いてみたいと思います。さあ、お、さあ、あの辺が上になってます。あ、すいません、大丈夫です。ちょっとすいません、接客の邪魔してました。はい、という感じで今回ウェアブランド、僕と若君がサポートしてもらってます、はい、ウェア。そこの辺はですね、もちろんジョイントハウスの方で予約から、はい、はい、僕らはお手伝いさせていただけますので、ぜひとも何でもいいですよね、 SNS の DM でもいいですし、お電話いただいても大丈夫ですし、直接お店の方来ていただいてももちろん大丈夫ですね、はい、時間に。シーズン中は僕ちょっと山に行くことが多いですけども、若君がしっかりと接客してくれます。お店で見て買えるように、はい、着てるものであれば、あ、そうですね、若君はもう来季のウェアを着ながら滑ってるライダーなので、はい、そのウェアをもうお店で見せることができます、はい、あ、これだいぶ特典ですね。そうですね、いいですね、はい、良かったです。説明させてもらいます、はい、じゃあそんなところでウェア気になっている方はぜひともジョイントハウスの若君までいらしてみてください。お願いします。マウンテンロックスタープラン B レイズの紹介でした。